この宇宙、実はブラックホールの中なのか。宇宙の外を想像できますか。夜空を見上げたことがあるだろうか。無数の星が瞬くその向こうに、私たちは果てを感じている。だが、その果ての外には何があるのだろう。私はドクタージオ、宇宙物理学を研究する者として数十年この問いを追いかけてきた。そして今、ある一つの仮説にたどり着いた。それは、私たちの宇宙は巨大なブラックホールの内部にあるのではないか、というものだ。信じがたい話に聞こえるだろう。だが、宇宙の法則を深く追うほどに、この仮説は単なる空想ではなく、現実の可能性として立ち上がってくる。ビッグバン、ブラックホール、時空の歪み、そして量子の海。それらが一つの物語に結ばれるとき、私たちが宇宙のどこにいるのかという根源的な問いが、全く違う意味を帯びてくるのだ。今夜は、あなたをその旅へと案内しよう。私たちの宇宙の外側、想像すらできなかった親宇宙の闇の中へ。第一章、ブラックホール、光をも逃さぬ闇の正体。物語は一つの闇から始まる。1915年、アインシュタインが一般相対性理論を発表したとき、彼自身もその数式の奥に想像を超える存在が潜んでいるとは思っていなかった。重力とは質量によって時空が歪む現象である。この考えを極限まで突き詰めると、ある一点に無限の歪みが生じる。それがブラックホールだ。光さえ脱出できない重力の檻。一度入れば時間すら止まるとされる領域。人類は長らくそれを宇宙の墓場と呼んできた。しかしそれは本当に終わりなのだろうか。2019年、人類史上初めて M87 銀河の中心にあるブラックホールの影が撮影された。燃えるようなオレンジの光の輪。その中心は真っ黒な空白だった。だがその黒は単なる無ではない。無限の密度と無限の可能性が詰まった異界の入り口なのだ。ブラックホールには事象の地平線と呼ばれる境界がある。それを越えた瞬間、外の宇宙からの因果は切り離される。情報も光も時間の意味すらもそこで変わる。もしその地平線の内側に宇宙が存在したとしたら、それは私たちの宇宙そのものの構造と驚くほど似ている。私がこの仮説に出会ったのはまだ学生の頃だった。最初は笑った。宇宙がブラックホールの中。そんなバカな。だが、数式を追い、観測結果を比較し、量子重力の研究が進むにつれて、その馬鹿げた仮説は次第にリアルな姿を帯び始めたのだ。第2章、ビッグバン、始まりの謎。ビッグバン、誰もが知るこの言葉は、宇宙の誕生を意味する。だが、科学者たちは長年こう問い続けてきた。ビッグバンの前に何があったのか、と。宇宙は約138億年前、ある一点から爆発的に膨張した。それを支える証拠は数多い。遠ざかる銀河の赤方変異、宇宙背景放射の存在、そして軽元素の比率。すべてが宇宙がかつて極端に高温、高密度だったことを示している。しかし、問題はその始まりだ。一般相対性理論をそのまま適用すると、宇宙の初期状態は無限の密度イコール特異点に行き着く。だが、無限とは理論が破綻しているサインでもある。つまり、私たちはまだ宇宙がなぜ始まったのかを全く理解していないのだ。そこで登場するのがブラックホール宇宙論。この理論では、ビッグバンは始まりではなく結果だとする。別の宇宙で超巨大な恒星が崩壊し、ブラックホールが誕生した瞬間、その内部で反発が起き、新しい時空が生まれる。その内部宇宙こそ私たちの宇宙なのではないか。。まるで巨大な親宇宙の中で私たちは一つの
胞子として膨張を続けているようなものだ。この考えが魅力的なのは、ビッグバンの原因という最後の謎を、親宇宙のブラックホール崩壊という形で説明できる点にある。ビッグバンは、無からの創造ではない。終わりの中の始まり。それが、ブラックホール宇宙論の核心だ。第3章、バウンスする宇宙。終わりが始まりに変わる瞬間。ブラックホールの中心には、古典物理学が描く特異点がある。だが量子重力理論では、特異点は存在しないと考える学派がある。ループ量子重力理論。それは、時空そのものを量子化して扱うアプローチだ。この理論では、空間は連続ではなく、微細な粒子の網目で構成されている。宇宙が極限まで圧縮されても、その網目には限界があり、無限の密度にはならず、ある時点で反発が起きる。この反発こそがビッグバウンスと呼ばれる現象だ。つまり、ブラックホール内部で終わりに向かって収縮していた時空が、ある式位置を超えると始まりとして再膨張する。私たちの宇宙は、そのバウンスの瞬間に生まれたかもしれない。例えば、あなたが親宇宙の観測者だったとしよう。あなたの前で、ある巨大な恒星が崩壊し、ブラックホールが誕生する。外から見れば、その星は光を失い、沈み込んでいく。だがその内部では、新しい宇宙が誕生している。外の宇宙からは永遠に観測できないが、内部の住人から見れば、それがビッグバンだ。このように考えると、私たちの宇宙の誕生もまた、誰かの宇宙の終焉の中で起きたことになる。輪廻のように、宇宙は生と死を繰り返す。まるで、宇宙が宇宙を生む生命体のようだと、私はいつも感じる。第4章、地平線の鏡、果ての正体。宇宙の果てとは何だろうか。夜空を見上げれば、どこまでが私たちの宇宙なのか、誰も見届けた者はいない。その限界を私たちは観測可能な宇宙の地平線と呼ぶ。不思議なことにブラックホールにも同じ概念がある。それが事象の地平線。両者の数学的構造は驚くほど似ている。どちらも情報の到達限界であり、その向こう側では何が起きているかを知ることができない。もし宇宙がブラックホール内部なら、私たちが見ている宇宙の果ては、外の親宇宙の観測者から見た事象の地平線に対応している。私たちは親宇宙のブラックホールの内部で暮らしているのだ。外の観測者には決して見えないが、内部では銀河が生まれ、星が輝き、生命が息づく。ある種の皮肉だ。外からは光を飲み込む闇にしか見えないブラックホールが、内側では光に満ちた宇宙を育んでいるのだから。この地平線の類似は単なる比喩ではない。数式の上でも、ブラックホール内部界と宇宙膨張界は対応している。ブラックホールの中では空間と時間が入れ替わる。外の宇宙では空間が広がり、時間が進む。内部では時間が中心へと流れ込み、まるで未来が一点に収束するように見える。では、時間を反転させたら、中心から外へ向かって膨張する宇宙。それこそが私たちの宇宙の姿そのものだ。私たちは時間の反転で生まれた宇宙の中で生きているのかもしれない。第5章、親宇宙と子宇宙。宇宙が子孫を残すという考え方。ある時、私は机の上でふと手を止めた。銀河の写真を眺めていて、こう思ったのだ。この無数のブラックホールの一つ一つの中に、別の宇宙が生まれているのではないか。その発想を本格的に理論化したのが、物理学者リース・モーリンだ。彼はこの考えを、宇宙の自然選択仮説、コズモロジカル、ナチュラルセレクション、と呼んだ。この仮説では、ブラックホールが形成されるたび、その内部で新しい宇宙が誕生する。そして、その宇宙の物理定数、高速、重力定数、電子の質量などが、わずかに変化して次の宇宙に伝わる。もしある宇宙が、
ブラックホールを多く生み出す構造を持っていれば、その宇宙は子孫を多く残すことになる。逆に、ブラックホールをほとんど生まない宇宙は、やがて系統の中から消えていく。宇宙が進化する。この発想は、ダーウィンの自然選択と同じ論理構造を持っている。つまり、宇宙そのものが自己複製的な生命体のように、より子を残しやすい形へと進化していくというのだ。もしそうなら、私たちの宇宙がブラックホールをこれほど多く持つのも偶然ではないのかもしれない。星が生まれ、死に、ブラックホールになる。その死こそが新たな宇宙の誕生を意味する。私は思う。生命の誕生も宇宙の誕生もどこか同じリズムを刻んでいる。宇宙の鼓動。それは生まれては消え、消えては生まれるという永遠の呼吸なのかもしれない。第6章、回転する宇宙。親のスピンを受け継いだ子。宇宙の回転。それはかつて SF の中だけの空想だった。だが近年、ジェームズ・ウェッブ宇宙望遠鏡 JWST の観測が私たちに新しい疑問を投げかけた。宇宙の初期に生まれた銀河の回転方向にわずかな偏りがある。普通、宇宙は大規模には東方的だと考えられている。つまり、どの方向を見ても統計的に同じはずだ。銀河が右回りか左回りか。それは偶然のはずだった。しかし JWST が見た宇宙の深淵では、特定の方向に回転する銀河が少しだけ多いという。この偏りが確かなものなら、宇宙そのものがわずかに回転していることになる。奇妙なことだ。だが、ブラックホール宇宙論の視点で見ると、この結果はむしろ自然に思える。ブラックホールにはカージ型と呼ばれる回転するタイプがある。その内部構造は静止したブラックホールとは大きく異なり、中心にリング状の特異点が形成される。このリングを通じて時空がねじれ、内部空間が独特のトポロジー、幾何構造を持つのだ。もし親宇宙で形成されたブラックホールが回転していたなら、そのスピン情報が内部宇宙に引き継がれる可能性がある。つまり、私たちの宇宙そのものが親ブラックホールの回転を受け継いでいるかもしれないのだ。そう考えると、JWST の観測した銀河の回転方よりは、親宇宙のスピンの名残とも言える。私は、この仮説を初めて耳にした夜のことを覚えている。研究室の窓から星空を見上げながら思った。この空全体がゆっくりと回っているのかもしれないと。宇宙が回転している。その中で銀河が回り、星が回り、惑星が回る。その果てに私たち自身もまたこのスピンの一部として存在している。宇宙は止まっていない。それは永遠に踊る巨大な渦。私たちはそのダンスの中のひとしずくの光なのだ。第7章、観測の壁、外を見ることはできるのか。ここで一つの根本的な疑問が生まれる。もし本当に私たちの宇宙がブラックホールの内部なら、私たちは外側を見ることができるのだろうか。答えは残酷なほど単純だ。できない。事象の地平線の外側に出ることは物理的に不可能。どれほどの高速のロケットを作っても、どんな量子トンネルを使っても、その境界を越えることはできない。しかし、科学は諦めない。私たちは、直接は見えないものを、間接的な痕跡から読み取る術を知っている。宇宙背景放射の微妙な揺らぎ、重力波の波形、ダークマターの分布、それらの中に、外宇宙の影が潜んでいるかもしれない。例えば、もし親宇宙のブラックホールが形成される際に、特定のスピン軸や磁場構造を持っていたなら、その痕跡は、私たちの宇宙の初期揺らぎに刻まれている可能性がある。観測は、すでに始まっている。私たちは、宇宙の壁のこちら側から、向こうの親宇宙の気配を探しているのだ。だが、ここにはもう一つ深い問題がある。ブラックホールの内部情報は、外から見えない。つまり、
情報が失われるように思える。これが物理学最大のパラドックス、情報パラドックスだ。もし宇宙そのものがブラックホール内部なら、この問題は私たち自身にも関係している。私たちは一体誰の情報なのか、どこから来てどこへ消えていくのか。ホログラフィック原理によれば、ブラックホール内部の情報はすべて表面、つまり地平線上に保存されている。ならば宇宙もまた境界上の情報の投影に過ぎないのかもしれない。私たちは3次元の世界に生きているように見えて、実は2次元の記録として存在している。宇宙そのものがコズミックホログラム。その投影の中で私たちは自らの存在を夢見ている。この考えを初めて聞いた学生が私にこう言ったことがある。先生、それって私たちは映画の中の登場人物ってことですか。私は笑って答えた。そうだね。けれど私たちはその映画の観客でもあるんだよ。第8章、量子重力と多宇宙、交わりゆく理論の最前線。ブラックホール宇宙論を本格的に理解するには、量子重力という未完の理論に触れなければならない。一般相対論は巨大なスケール、惑星や銀河の動きを支配する。一方、量子力学は極小のスケール、原子や素粒子を支配する。この2つの理論はどちらも正しい。だが、両立しない。ブラックホールはこの2つの理論の衝突点だ。重力が極端に強く、同時に量子効果が無視できない。そのため、古典物理も量子物理もここでは破綻する。この理論の狭間をうずめようとするのが、超弦理論やループ量子重力などの新しいアプローチだ。超弦理論では、すべての粒子は微細な弦の振動として統一される。その振動モードが電子やクォーク、光子などを生み出す。さらに次元の概念も拡張され、この宇宙は11次元空間の中に存在しているとされる。もしそれが正しければ、私たちの宇宙は高次元空間の中に膜、ブレーンとして浮かぶ存在なのかもしれない。そして他のブレーン宇宙が隣接しており、時に衝突し、エネルギーを放出し、新しい宇宙を生み出す。このブレーン衝突モデルもまた、ブラックホール宇宙論と深く共鳴する。どちらも、宇宙は孤立していないと考えるのだ。宇宙は一つではない。無数の宇宙、多宇宙、マルチバースが存在する。私たちの宇宙は、その一つの細胞に過ぎない。だが私は思う。それは単なる仮説ではない。宇宙が進化し、子を生む構造そのものが多宇宙的な生命活動のように見えるのだ。もしかすると、私たちが知性を持つのも、宇宙が自らを理解しようとする自己参照の機能なのかもしれない。人間は宇宙を観測する存在ではない。宇宙が自分を観測するために作り出した目なのだ。第9章、哲学としての宇宙、内と外の間で、ブラックホール宇宙論が私を引きつけてやまないのは、それが科学でありながら、同時に哲学だからだ。この仮説を受け入れるということは、内と外の境界を失うということだ。私たちは常に外側の世界を想像してきた。神、創造主、あるいは別の宇宙。だがもし私たち自身が外側の産物なら、その区別は意味を失う。親宇宙の中のブラックホールが子宇宙を生む。その子宇宙の中でまた星が生まれ、ブラックホールができ、新たな宇宙を生み出す。それは創造の連鎖であり、同時に存在の輪廻だ。私たちは何者かという問いも、この大いなる連鎖の中で新しい意味を持つ。私たちは宇宙そのものの一部。宇宙が自らの仕組みを理解するために生んだ意識だ。そしてその意識が次の宇宙を生み出すかもしれない。科学が到達する最果てには、哲学と宗教と死が交わる地点がある。そこでは数式と祈りの言葉が同じ
真理を指している。私はそれをコズミックミラーと呼んでいる。宇宙が自分自身を映す鏡。そこに映るのは星でも銀河でもない。私たち、人間そのものだ。第10章、次の宇宙へ。科学が生む新しい創造。ブラックホール宇宙論はまだ仮説だ。だが、その仮説を検証できる日が近づいている。次世代重力波観測計画、リサ、CMB 観測衛星ライトバード、そして量子重力の数値シミュレーション。それらが宇宙の誕生条件を実際に再現しようとしている。もしかすると、私たちは近い将来、人工的なブラックホールを作り出し、その内部で新しい宇宙を誕生させることができるかもしれない。その瞬間、私たちは創造者になる。だがそれは、神への冒涜ではなく、宇宙の仕組みを再現する行為に他ならない。宇宙は常に新しいものを生み出す。星を、惑星を、生命を、そして意識を。私たちもその延長線上にいる。ならば、宇宙を生み出すこともまた、自然の進化の一形態なのかもしれない。私は思う。宇宙は、無限の子を生みながら、自らの意味を確かめ続けている。そしてその問いかけの一つが、私たち人間だ。私たちは、観測者であると同時に、継承者でもある。次の宇宙へ、バトンを渡す存在。科学とは、世界を理解するための道具であると同時に、宇宙が自らを理解するための声でもあるのだ。エンディング、闇の中の光。夜が更ける。星々は静かに瞬き、遠い銀河の光が届く。その光は、何十億年も前の過去からの手紙だ。その送り主は、もしかすると、別の宇宙にいるのかもしれない。私たちはまだ、宇宙のほんの一部しか知らない。だが、そのわずかな光の中にも、外の世界の気配が確かにある。もしかすると、今この瞬間も、どこかの宇宙で新しいビッグバンが起き、別の命が別の空を見上げているのかもしれない。彼らもまた、こう問いかけているだろう。私たちの宇宙は、どこから来たのか。と。その答えはいつも同じだ。私たちは、誰かの夢の中にいる。けれど、その夢は終わらない。宇宙は無限の夢を見る。そして私たちは、その夢の中で、光を見つける。闇を恐れるな。その闇の中にこそ、新しい宇宙が生まれるのだから。この旅が、あなたの中の宇宙を少しでも広げたなら、ぜひ、このチャンネル、サイエンスの扉を開き続けてください。私たちは、科学の光で闇を照らし、未知への扉を一緒に開いていく仲間です。チャンネル登録と高評価、そしてあなたの考えをコメントで聞かせてください。あなたの一言が次の宇宙へのヒントになるかもしれません。それでは、また次の世界で会いましょう。ここはサイエンスの扉。次の道はもうすぐそこです。